まあ大体世の中ね、男がなんかダメで、ね、女がこうしっかりこう締めるみたいな。でも羨ましいですよね。そう。ビトさんはどうですか？私はとりあえずお金を稼いでくれればいいみたいな感じですよ。とりあえずどういうことをしてても、もう何を勉強してても何でもいいから、とりあえず最終的には金を稼げる人間になれて、ちゃんとまあ働けるみたいな。でもなんか誰かと、なんかいわゆるこう立派な男性と結婚して、まあ、家庭主婦になったら幸せだみたいな話はない。そうですね、まだ私がまだ10代なので、はい、そこまでまだ期待されてはいないっていう感じはしますね。多分20代も上の方になってきたら多分そういう期待もなんとなくされるんだとは思うんですけども、はい。じゃあニートであることをとにかく卒業しなさいみたいな。そうですね、まずはそこからみたいな感じで、そこから多分どんどん要求が上がってくるんじゃないかなっていうする感じではいるんですけど。予感はする。予感はしますね。はい。私もよく尻蹴られましたニートの時に。母親に。そうですか。そう働けみたいな。働け。まあでもただニートになってる人ってやっぱり心の問題抱えてる人も多いと思うし。そういう人にね、やっぱりちょっと荒いことっていうか荒療治みたいなのは私はね、あんまり、好きじゃないですね。確かにね、だから僕37歳だったけど、世の中でニート定義って35までなんこの間僕が35ぐらいの、仕事転々として36になった時にニート支援を受けようとしたからあなたはニートじゃありませんって。ただの無職です。いやだからなんていうんだろう、だからね、世の中がもうあなたはニートじゃないとか、あなたはニートですっていう時のニートの心の問題までは立ち入らないからもうあなたはいいですよ。だからニート支援とかの活動もいかがなものかと思うんですけど、最近知りましたんですよね、それ。ニート支援自体あるってことが。例えばね、ダリさん遅れてきてる。続きました、ダリさん。すいません。もう一人のポエムデボイスのパーソナリティのダリさんです。ダリさんは今の話に対して結構ね意見があったりする。一応の自己紹介。すみません、遅れてすみません。イラン出身のオミディアンと申します。ここではダリって言われてますけど、今ね、ニートにどう接すればいいの？いきなりごめんね。いきなりも。どうぞ。じゃあ私も最近なんでしょう、いきなりなんでねニートっていうくくりであんまりどうこうっていうことは言いたくないんですけれども、私は今外国籍で日本には18年間してまして、いろいろな人生のいろはっていうのを多少なりは見てきたと思うんですけれども、ニートで今対象となる日本の方でいいですか？日本籍の方。そうだね。全体的に。実際にニートという言葉を使うのは僕はあんまり好きじゃないんですけれども、そういうグループ分けする習慣というのは僕はあんまり好きじゃないです。ニートだろうと何だろうと一応生きてるもんで、何かをしなきゃいけないと、ニートだから、先ほどもあったように、家から出ろとか、家から出るのはいいけど、じゃあ何をすればいいかと、その段取りを踏まえて何か大人たちがしてあげないといかんぞと。で先ほど中村さん竹内さんが言った、ニートの支援活動っていうのは
まあ良しも悪しもそれで影響あれば100人来て100人が影響するわけではなく、その中の1人2人が何かを見つけてその世に出て行ってもらうと、社会に行ってもらう。でなぜかというと、その私自身は外国籍であって、そのある意味外国籍の方が、ね、日本とその違う文化と馴染んでいくために、頑張らなきゃいけないと。その頑張るっていうのは、目標を見つける、結構挫折はします。ただここ皆さんその、日本人の方を対象にした場合は、自分の国だし言葉も分かるし、保証もちゃんとなってると。そのニートに、いきなりね、私はこうやって話してるんですけれども、要はそのニートってくくりで分けるんではなく、何かしらまず家庭の中から、一応家族っていう、流れで進んでいきますと、まず家族でその方をニートでくくるんではなく、何かを差し上げる。イランの、ことわざではないんですけれども、ある習慣で、ある男の子がいますと。でお父さんは、お金持ち、仕事してこいよと。子供は行かないんですね。でお父さん怒って無理やり仕事場を見つけて仕事に行かせた。でもその子は仕事場に行かないで、お母さんがお金をね、お小遣いあげて、それをお父さんが儲かったら、その儲けが出たらちゃんと見せろ、給料を見せろと、手渡しでちゃんと仕事してるかどうか。でそれはその子がお金を持ってきたんですね。でお父さん何しかというと、そのお金を火の中に飛ばしたんですよ。でも男の子は何も言わなかったですね。で後から分かると、お父さん気づいたのは、お母さんがお金をあげて、その子はそれをお父さんに持ってきた。それがバレた後に本当に、その子に仕事を管理し、頼んでちゃんと仕事をして自分で稼いだお金を実際持ってきたんですよ、一度。一度というか持ってきて、お父さんは同じことをして火の中に入れたんですね。そしたらその彼は何でしたかというと、その火の中に自分の手を突っ込んでお金を拾ったんですよ。だからそこである意味経験っていうか、中にあるその深い意味っていうのは受け取ってほしいんですけれども、だから親がどこまでも甘くするかしないかは、その家族のある意味なんでしょう、その育成ではないんですけども、教育とかいろいろあるんですけれども、自分の国ではそういうものです。自分の国はこういう育て方がある。家族っつっても隣の近所さんはある意味家族です。ちょっとタバコ捨てたりとかすると、隣の人が自分の親のように怒ってくる。だからそこでニートっていうくくりで逆にそういう言葉を作ってる時点で、僕はちょっと悲しいなとは思ったんです。ニートって言葉でくくって